相馬重谷相馬重谷相馬重谷は、鎌倉時代から南北朝時代の人物、道のく相馬氏、第六代当主、相馬主種の子。相馬親種、相馬公院の父、孫悟郎。着流の相馬種氏や相馬主種らと所領を、巡りたびたび争いを起こす中で、形成が不利となったため、1323年、一族老八十四期、自社、 同行願う百姓らと共に、道の国下校。大田川沿いに拠点を広げて、小高城を築くなど勢力を拡大、道の草相馬市の祖となった。鎌倉幕府の滅亡後、兼務の申請が成立するとそれに従ったが、後に、足利高氏が台頭するとそれに味方し、南朝方の千葉氏、下佐相馬市と対立した。この親種を高氏の状況に従わせる一方で、 自主の行為を、道の区の守りにつかせ、自身は芝課長と共に、鎌倉の守備に当たったが、北畠明への攻撃を受け戦死した。相馬重種は、室町時代の人物、道の区相馬市の第十一代当主、相馬種、広氏の子、相馬高種の父、孫次郎、自部将有、影響八年、父の隠居により、家督を継いだものの、 影響11年に、富士の病にかかり、この高種に家督を譲り陰性し、そのまま病没した。相馬の矢場ツ P 八昭和60年。ありがとうございます。